ゃんお洋服着るといっぱい元気になれるの。いつもありがとう。カードキャプターさくらクリアカード編 NHKBS プレミアム1月7日午前7時30分スタート。私木本さくら中学生になりました。ある日不思議な夢を見たの。すべてにカードが揃ったとき、それは終わりへの始まり。レディーカードキャプターさくらクリアカード編2018年1月7日 NHKBS プレミアム放送スタート。